一つ、南国宮崎らしい日向プリンセスというブランドのアボカドの栽培に成功した横山陽一、匠の蔵。どれぐらい前からこの空港には出してらっしゃるんですか？5年ほど前からここに出させてもらってます。そうですか、はい、宮崎空港ビル営業部の水戸直子は何を隠そう、横山が作るアボカド、日向プリンセスの名付け親だ。宮崎のですね、キャッチフレーズが日本の日向宮崎県ということで、そこから日向っていうものを取りました。そして、まあ、宮崎のさんさんとこう、まあ、光る太陽のもと、まあ、豊かに育ったアボガドで、まあ、気品に満ち溢れている、はい、ということをイメージして日向プリンセスにいたしました。横山さん、この名前いかがですか？初め聞かれた時、はい、とても今気に入って、はい、ここから旅立ったこの娘たちがまたそれぞれの場所で PR 隊になってくれてるような、そんな気がしますね。横山は地元宮崎を中心にアボカドを卸すことを最優先に考えている。宮崎ではマンゴーのようにですね、県外にはあるけど宮崎県内にあまり数がないという果物もたくさん見てきましたので、はい、私の作ったアボカドを、宮崎の方に食べてもらって、そこでジャッジしてもらいたいんですよ、はい、横山のアボカドを取り扱っているフルーツ大野、果物のパフェが人気のお店だ。これが特別に作っていただいたアボカドパフェになります。うわー、すごい、アボカドがなんかバラの花のようにこれはね、なんか新しい宮崎の名物になるかもっていう、そんな予感がします。